こうして自分が信じる者のために働く感覚には、随分と懐かしさを覚えます。初めから判決の決まっている裁判よりも、今はあなたのデスクに散らばる複雑で厄介な書類に向き合う方が、やりがいを感じます。私相手にそう慎重にならなくても構いませんよ。融通の利かない法律だけを基準に、人の善悪を判断するようなことはしませんから。ましてやこのご時世、数えきれないほどの罪悪が秩序の名を語って。首を切られた元裁判官が、己の無力さを嘆いているだけですので、どうかお気になさらず。この法典にまとわりついた茨？ええ、もちろん触ると痛いですが、この痛みが自分への戒めになればと思っています。これらの条文が、シラクーザではほとんど効力を持たずとも、私が自分の目的をどれだけ美化しようとも、侮辱は侮辱であり、冒涜は冒涜でしかないと、忘れないように。法は倫理の最低限度だとよく言われますが、最低限度など本来は存在せず、あくまで人々の共通認識によって線引きされたに過ぎません。人々が暴力を秩序であるとみなしたその瞬間から、法律は希望を託すだけの幻想になり下がってしまいました。その幻想を守っていた私自身が、何よりも滑稽ですね。シラクーザでは、都市裁判官は危険な職とされています。悪に同調して汚職に手を染めるか、失踪するのが常だからです。昔は私も、均衡点を探ろうとしたものですが、泥沼に落ちて潔白でいられるはずもなく、結局は、形を変えた共犯者にしかなれませんでした。シラクーザに変化をもたらすのは、本当に難しいことなのかもしれません。あの派閥やマフィアの数々は、シラクーザと共に生まれ、国を形作った存在ですから。ですが私たちは、それに染まることなく、新たな道が開ける可能性を信じ続けましょう。おっと、申し訳ございません。こちらにいらっしゃるとは思いませんでした。仕事ならもう片付いていますので、一緒に飲みますか？何ですかその目は。酒好きでなくても、物に頼って疲労回復やストレス発散をしたくなることはあるでしょう。どうぞ。強いお酒なので、ゆっくり楽しんでください。シラクーザに行くことがあれば、雨季だけは避けるように心がけてください。もし運悪く雨に降られたら、道端のお店で一休みするのも良いかと思います。雨が上がった直後だけは、あの街も、綺麗に見えるかもしれませんから。随分と裁判に身を捧げてきましたが、心から納得できた判決は、数えるほどしかありません。子供の取っ組み合いを仲裁して、先に手を出した子に謝るように宣告した時の子供たちの表情が、今でもまぶたに焼き付いています。おかしいですか？どれほど大きな正義でも、小さなことから積み重ねていくものですよ。居眠りですか？めったにない貴重な平穏を、お互い大切にしたいものですね。ラビニア・ファルコーネと申します。すでにシラクーザ都市裁判官の任は解かれておりますので、オペレーターのペナンスとしてご挨拶申し上げます。ロドスとの業務にて、過去の過ちを少しずつでも償っていく所存です。どれほどの暴力が、秩序の名を語って。ドクター、あなたの引率のもと行われたこれらの行為が、意味なきものでないことを祈ります。あなたからもご指示いただけるとは、身に余る光栄です。協力し支え合う関係を築ければ何よりですが、この協力関係は、私の判断を左右できるものではないと、あらかじめ申し上げておきます。気分を害されたのなら申し訳ございませんが、
同じ轍を踏まないためです。マフィアや社会、ひいては国家までもが、利益をめぐって互いを縛り合う。昔はこれが世の常だと思っていましたが、あなたは違う道を示してくださいました。この信頼関係がいつまでも続くことを願ってやみません。オフィスに腰を下ろしているだけでは正義をなすことはできない。それだけははっきりと理解しています。諸君、あなたたちの過去は問わないけれど、この戦いでは同じ目標を掲げてほしいものね。いくら軽視されようとも、法自身がその価値を証明するでしょう。今回は必ず正しい判決を下してみせる。相手が何だろうと、絶対に引くつもりはありません。法典の曖昧な部分を実践で明らかにします。このガベルは重いわ。覚悟しておきなさい。この戦いで、法はもちろん、法の外にある正義と善良さをも守れたらと思います。法律は手段であって、目的じゃないわ。絶対的な正義が存在しなくとも、私は自分の正義を掲げる。法典にない罪は、法典にないやり方で処罰しても良いのでは。あなたたちの罪は、もう弁明の余地もないわ。罪悪に満ちた泥沼であっても、変える余地はある。ドクター、あなたのおかげで、改めてそう信じられるようになりました。ありがとうございます。一方的な判決では、実質的な変化は何ももたらせません。重要なのは、判決を下した後にどう執行するかです。ドクター、あなたの素晴らしい行いは、しかと見届けましたよ。ドクター、情状酌量は放任に等しい行為ですので、どうか、追跡任務の立案をお願いします。まだ彼らの判決文も読み上げていませんよ。もちろん、時には彼らとその後ろに広がる闇が優位に立つこともあります。ですが、うんざりするような雨季も、いつかは明けると信じてください。それまでに私たちができるのは、ただ歯を食いしばって、何度も挑戦することだけです。ここは、停滞するシラクーザとは違って、希望の匂いがしますね。どうかお慎みください。刑事訴訟法について討論しに来たんですか？違う？それは何よりです。そんな知識は、あなたと一生無縁であってほしいですから。アークナイツ。ドクター、ここにあった書類は、重要度ごとにファイリングしておきました。僭越ながら、一部の業務は、法的に見ればグレーゾーンかと思います。反対するわけではありませんが、どうか慎重にご判断いただけませんか。私も、アドバイスしますので。